皆さんこんにちは、大樹です。モチベーションをもっと上げたいなという人がいます。そして我々コーチ、それからまあトレーニングしたりとかセミナーやったりする人間は、モチベーションを上げてほしいという人たちを相手にすることがあります。モチベーションってどこから生まれるんでしょうか。今日はね、まずベーシックなことを、お伝えしたいと思います。我々コーチは目的論だから、その人がやりたいことを見つける、そしてそれが本当に手に入れたいものだったらそこに向かってモチベーションが上がるっていうのを基本的な考え方にしてます。それもちろんその通りです。それで OK、 まあそうですよね。でただ世の中には欲しいものを手に入れたいと思うとモチベーションが上がるタイプの人と、それから嫌なこと、辛いこと、大変なことを避けるために、避けるためなら頑張れる、でこういうタイプの人がいるわけです。前者のことを快追求型の人、後者のタイプの人を苦痛回避型の人というふうに言います。で、これはねモチベーションの湧き方がやっぱり人によって違うので、実は快追求のアプローチばっかりしていると、モチベーションが湧かない人っていうのもいるわけなんです。だから目線切り替えマップでは未来マイナスというポジションがあって、その未来マイナスというポジションでこんな未来は嫌だな、避けたいなというのを体験してもらうと、ああやっぱりもうちょっと頑張ろうとか、こんな未来にならないように何かできることをやるんだって、こういうタイプの人がいるわけです。でもちろん避けたい未来だけではどこに行きたいかわからないことがあるので、だから欲しい未来も作るんです。ただ欲しい未来も作るけれども、それだけではモチベーションが上がらない人のために、未来マイナスでね、こうなると嫌だもんね、だからこんな未来ぜひチャレンジしてみようねっていうふうに、方向性は未来プラスで作る、モチベーションは未来マイナスから出すっていうことをやるのが有効な人もいるわけです。そして今日はもう一個、じゃじゃん、はい、快追求苦痛回避の他にもう一個の軸、自分他人っていうものをご紹介します。どういうことかっていうと、快追求タイプの中にも自分が結果を出す、自分が成長する、自分がいい気持ちを味わうね、そして自分が人に褒められる、でそのことがモチベーションになる人もいれば、他人、子供が喜んでくれる、先生が喜んでくれるね、もしくは旦那さんが喜んでくれる、奥さんが喜んでくれる、彼らが幸せになる、それが嬉しいんだ、それがモチベーションになるという人もいるわけです。で、あ、この人自分のことよりも人が幸せになることにモチベーション上がる人なんだと思ったら、しっかりと未来の場面で周りの人を描いてあげたりしながら、しっかりポジションチェンジしてもらったりしながら、他人がどれだけ幸せになるかで、そのことを見てもらうと彼らはグッとモチベーションが上がるわけです。苦痛回避の場合もそうです。自分が辛くなる、自分が責められる、自分が自分のこと嫌いになる、でそういうの嫌だなっていうのでモチベーションがグッと上がる人もいるし、いや私のことはいいんだけど息子が辛くなるとかね、で旦那さんがなんか批判の矢面に立たされるとかね、先生が悲しむとか、そういうことがあると、いや耐えられない、私そのために頑張りますっていう人もいるわけです。でそうであるとしたら、しっかり他人が、あそうだ、こんな風に不幸になる可能性があるんだというのを一緒に体験して、だからもっとやろうというモチベーションを引き出してもらいたいんです。未来の方向性は繰り返し言いますけれども、方向性は未来のプラスで作っていきます。だからこんな風になったらいいよね、これを目標にして頑張ろう、ただモチベーションは時には自分がこんな風に辛くなるのは嫌だから頑張ろう、もしくは他人がこんな風に苦しむのは嫌だから頑張ろう、ネガティブなものから引き出すこともあっていいわけです。で別に無理にネガティブをいつも扱ってくださいとお願いしてるわけじゃありません。この人は自分が幸せになること、人が幸せになることを求めてるなと思ったら、どんどんそのシーンを作り込んでいって本人のモチベーションを上げてあげていただきたいということなんです。未来の方向性を作ることとモチベーションを上げることは必ずしもイコールになりませんので、そのことを理解してぜひコミュニケーションを取ってみてくださいということです。それではまた。